はい、こんにちは。今日はですね、韓国の情勢についてお伝えしてまいります。この YouTube のチャンネル、ネット大衆紙ブルーカラーへのチャンネル登録よろしくお願い申し上げます。また YouTube にはサブチャンネルブルーカラーラジオもございますので、そちらも Twitter と合わせてご登録の方よろしくお願い申し上げます。まずはニュースを読んでまいります。中央日報ですが、韓国が8日現在、経済協力開発機構 OECD 加盟国38カ国の中でワクチン接種完了率が最も低いということが分かった。国際統計サイトであるアワーワールドインデータが8日まとめた集計によると、韓国の接種完了率は 15%、 疾病管理庁の8日0時基準の発表と同じだ。反面、先月末まで韓国より遅れを取っていたニュージーランドとオーストラリアの接種完了率はそれぞれ 16%、 17.1% で韓国を抜いた。韓国のように接種を2月に始めた日本とコロンビアの接種完了率はそれぞれ 32.9%、 25% で韓国との格差はさらに広がっている。このように韓国が接種完了率で最下位となったのは、ワクチン不足が根本的な原因という指摘が出る。デルタ株に対する有効性を高めるためには2回目の接種率を引き上げる必要があるというのが専門家の見解だ。またアワーワールドインデータの集計によると、韓国はこの日まで世界平均接種完了率 15.3% に及ばない唯一の OECD 加盟国でもある。今年5月 OECD に加盟したコスタリカも 16.7% だった。 OECD 加盟国の半分近くが接種完了率で 50% を超える。これに先立って韓国は OECD 加盟国の中で接種開始が最も遅れ、現在1回目の接種率は 40.7% で OECD 加盟国のうち会見34位だ。多数の加盟国は1、2回目の接種率がともに上昇しているが、韓国は特に2回目の接種率が遅々と進んでいない。コリア大学黒病院感染内科のキム・ウジュ教授は、政府が公言したワクチンの物量が相次ぎ適時に提供されていないのが根本的な原因であり、1回と2回接種の間隔を伸ばすなど、下の石を抜いて上の石を支えるような接種をした結果と指摘した。外信も韓国の遅いワクチン接種状況を伝えた。先月28日、ニューヨークタイムズは韓国の接種予約の遅延を伝えて、韓国は初期のワクチン確保に積極的でなかった結果が最近惨めと言えるほど明らかになっていると指摘した。イギリス紙ガーディアンも先月29日、韓国が今年夏デルタ株で苦戦を強いられているとして、韓国政府は大流行初期にウイルスの拡大抑制に成功したとして祝ったが、十分なワクチン確保には失敗したという批判を浴びていると伝えた。8日、ブルームバーグのワクチントラッカーによると、最近1日平均接種回数が日本は226万9209回である反面、韓国は30万1333回だった。韓国はワクチンさえ十分であれば1日に100万回接種も可能な医療力を備えているというのが専門家の意見だ。韓国政府は5日、国産ワクチンを開発し、2025年までにグローバルワクチン生産5位の国に成長するという計画を明らかにした。これを受け、キム・ウジュ教授は直ちに今年と来年のワクチン需給状況も霧の中とし、国産ワクチンに過度な期待をかけたり遠い未来の話をしたりするのではなく、現実的に責任者が外交力を発揮してファイザー、モデルナのワクチンを確保しなければならないと助言した。コリア大学医大予防医学科のチェ・ジェウク教授も、国産ワクチンの開発とは別に来年用のワクチン物量を確保してこそ、今年上半期のような状況が繰り返されないだろうと指摘した。このように報道されております。でですね、韓国におけるこのワクチンをめぐる情勢というのは、この韓国国内の防疫体制ということと、そして現在韓国国内において本格化してきております韓国大統領選挙ということに、密接に関わってきているのではないかと思います。でそもそもですね、ムンジェイン政権を振り返りますと、ムンジェイン政権はですね、当初その最低賃金の急激なアップですとか、労働時間の上限規制などの政策、あるいは不動産政策などをめぐりまして、批判を受けていたということがあったと思います。で2019年末から2020年初めにかけては、このチャンネルでもよく動画作りましたけれども、そのムンジェイン政権の支持率というのは下落傾向にありました。そうした中、情勢が変わったのはこの世界的なパンデミックが発生したということだったんですよね。でこのパンデミックを防止するんだということで、韓国ではですね、その軽貿易というスローガンのもと、貿易対策に乗り出したんですよね。でその軽貿易と呼ばれる感染症対策は、韓国国内ではですね、
まあ、評価されたということはあったと思います。そしてムンジェイン政権は支持率を回復しました。でその結果どうなったのかと言いますと、韓国の政権与党は韓国国内での感染症対策が評価されて2020年4月の総選挙で大勝。韓国の世論調査機関ギャラップの2020年5月8日の調査によるとムンジェイン氏の支持率は 71% で1年10ヶ月ぶりに 70% を上回った。ムンジェイン氏は韓国の感染症対策を英語の国名コリアの頭文字を冠して K 防疫と呼び、世界の標準になった韓国の国家としての地位と誇りが高まっていると語ったというふうに報道されておりました。しかしですね、その後ワクチン確保ということをめぐりムンジェイン政権に批判の声が起こります。2020年12月8日韓国の保健福祉部は緊急記者会見を開き、韓国が4400万人分のワクチンを確保したと発表した。しかし資料を詳しく読むと、韓国政府が当時の時点で契約完了したワクチンはアストラゼネカの1000万人分だけで、残りの3300万人分に対しては拘束力のある購買約款を締結したと書かれている。言い換えれば正式契約はまだ締結されていないのだ。2021年の第一四半期にどんな種類のワクチンがどれくらい供給されるかについては書かれておらず、最も肝心な接種時期についても支障なく準備中と明記されているのみ、結局いつから接種が可能かについては一切言及しなかったのだ。当時ですね、このように報道されておりました。でその後ですね、ムンジェイン政権のワクチン政策というのは迷走していったように見えます。その後ですね、今年4月24日のニュースでは、朝日新聞デジタルですが、4月24日ワクチン確保に苦心の韓国、ロシア製輸入案が浮上、貿易対策で世界をリードする国になったとしていたムンジェイン大統領が一転、ワクチン確保の遅れで世論の逆風を受ける、政権与党内では欧米製にこだわらずロシア製ワクチンスプートニク V の輸入を求める声が強まってきた。韓国では2月下旬にイギリスアストラゼネカやアメリカファイザーのワクチン接種を開始、韓国政府によると4月22日までに1回目の接種を受けたのは203万人で、全人口5200万人の約 4% にとどまる。両者などとの間で計7900万人分のワクチンを契約するが、6月までに確保が見込まれるのはうち1200万人分という。徹底した PCR 検査などで抑え込みに成功し、貿易対策が評価されて高い支持率を維持していた1年前とは一変、ムンジェイン政権はワクチン確保の遅れが響いて世論の強い批判を浴びるというふうに4月ですね、報道されておりました。でその後ですね、6月18日のニュースですが、日テレニュースですね、6月18日のニュースですが、韓国ワクチン確保に遅れ、2回目別種類接種へ、韓国ではワクチンの確保が遅れ、政府はおよそ76万人を対象に1回目と2回目で別のワクチンを接種すると発表しました。韓国の保健当局は6月17日、6月末までに届く予定だったアストラゼネカのワクチン83万回分が予定通り確保できないとして、2回目の接種でファイザーのワクチンを使用すると明らかにしました。そしてその後7月ですね、ロイターですが、韓国ワクチン不足で予約受付一時停止、新規感染7日連続1000人超え。韓国は7月13日、55歳から59歳を対象としたワクチン接種の申し込み受付を1週間停止したと明らかにした。韓国では感染力が高いデルタ株を中心に感染が急速に拡大しており、1日あたりの新規感染者は7日連続で1000人を超え、首都ソウルと周辺地域の制限措置は12日から最高レベルに引き上げられた。これは7月のニュースですね、ということでした。でこうしたことを受けまして、現状韓国ではテレ朝ニュースですが、ムンジェイン政権のワクチン確保の失敗や接種の遅れも相まって与党からも責められる事態になっていますというふうに報道されました。そして8月ですね、連合ニュースですが、韓国の新規感染者日曜発表では最多の1729人、韓国の中央防疫対策本部は8日この日午前0時現在の国内の感染者数は前日午前0時の時点から1729人増え、累計21万956人になったと発表した。ウイルスの感染防止策、社会的距離の確保のレベルを首都圏ソウル、京畿道、インチョン市で最も高い第4段階、首都圏以外で上から2番目の第3段階にし、防疫を強化しているにもかかわらず感染拡大の勢いは衰える兆しを見せていない、まあ、このような状況が報道されております。ですのでやはりムンジェイン政権としてはですね、このワクチン確保の失敗というふうに報道されておりますが、まあ、そのことがですね大きく響いているということだと思います。ですのでこうした状況からですね、韓国国内からは昨年2020年12月に韓国の保健福祉部がその韓国のですね4400万人分のワクチンを確保したと発表しておりましたけれども、それは一体何だったのかと、つまりは
絵に描いた餅だったのではないかというようなですね、批判が起きてもしょうがないように見えます。ですのでニューヨークタイムズやイギリス紙ガーディアンもこうしたことを念頭に、韓国政府がですね、昨年12月にワクチン、その4400万人分確保したと発表していたのに、実態としては十分なワクチン確保には失敗していたのではないかという指摘をしているということだと思います。そして現在ですね、このデルタ株の拡大ですね、その拡大ということでムン・ジェイン政権がですね、自信を見せておりましたその軽防疫という防疫体制ですね、それがですね、正念場と直面しているように見えます。で、こうした状況が続くようですと、ムン・ジェイン政権の支持率にも影響するものと思われまして、現在韓国国内で本格化してきております韓国大統領選挙に向けて、ムン・ジェイン政権は厳しい政権運営と直面しているように見えます。ありがとうございました。